何を探してるんですか、こうさん。何お子さんはこれを食べます。サンマの頭。バクッと。そうそうそう。大丈夫ですか？じゃあ、お子さん。いきますよ。よし。よだれ垂れた。あ、丸飲みするからね。そう。なんか結構落ちてくる。終わり。まだ食べる？匂いが残ってるんですね。待ってよ。よし。あ、全部食べちゃった。あ、大丈夫？一気に食べ出した方がいいんじゃない？いや、上手に食べると思うな。ベーセンか？ちょっと大きかったんじゃない？ちょっと大きかったね。食べ終わった。こんな大きいの食べれたの？終わった。あと尻尾しか残ってないよ。まだある。尻尾がまだ。これじゃん、ペロは。ペロ出た。ペロが出た。よし。美味しいね。尻尾はもうお手のもの。もう一個。出してまだあんの？もういいんじゃん。うっとりしますね。これ3枚やね。こいちゃんこれ3枚やね。ペロが出たね。こっち持ってみよう。よし。ちょっと戸惑いましたね。戸惑ったね。あれっつって。いつもとなんか違うな。あら美味しいね。もうねえのか。もうない。さすがにもうない。匂いが。はい、ごちそうさまでした。はい、しーこちゃん。はい、ごちそうさまでした。もうないよ。ググググ言うて。何を探したの？怖い。今日いっぱい走ったから、ね、ちょっと多めにお野菜いただきます。はい、ごちそうさまでした。はい。もしこの動画を楽しんでくれたらチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。ところでうちの今夜のおつまみは牡蠣の塩麹オイル漬けです。塩麹で味付けしたらね、塩を使うよりなんかプリプリに仕上がるような気がします。じゃあまた。